魔人復活。まあ分かってたわ。分かってたわ。ファイブでさ、あんなことになっちゃったよね。ああ来たよ。来ちゃったよ。タブローで世界は幻仮面なんだ。しかし夢と奥底に大魔王すら凌駕する赤い人さん、なんだよ。これはやばいやつだよ。絶対やばいよ。これだけでね、動画一パート食うよ。赤目のドリアムを倒した時に、いや、赤目のドリアムだけじゃない。僕は17時間の生放送の時に、すべてを、このパーティーで魔王を攻略しました。これを作るようになりましたからね。だから、今回も行こうぜ。赤目だなぁ、6800あるなぁ。あるね。で、僕考えてるのこれですよ。ドリアムって一旦目なんか、一P版の時にはよく一旦目にギガスローとかぶち込ませてきたんで、とりあえずこれで様子見ます。24時間、ね、17時間のライブを過去にやったんですけど、その時に全ての魔王をこのパーティーで通しました。なんでね、だからこのパーティーを組んで、もう、個人的に、もう大魔王攻略は、このパーティーが一番いいなって。おお、特技だね、それは。ギガスローじゃないのよ、でも。ダブギガスロー。ダブギガスローか。でもその時、赤目なんだよな、多分破壊力やばそうだな。え、レジェンドクエストの赤目ドラムとかやばいだろ、どう見ても。そう考えたらやばいよ、絶対。おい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 、ここで復帰してくれ。キスコ回るんかい。キスコ、ね、一P プレイとか、ドリアムって基本的になんか遊びのターンとかあるんだけど、なさそうだもんな、どう見ても。全員違う行動したな、ね、持って君たち。とりあえず、火力から出していこうか。怖いのは、でも火力はね、モンスターマスターっていうだけあって、比較的あるんですけど、一旦ステージだとはいえ、攻撃が怖いよな。いや、勝った。うん、勝たないか。あれ勝たない。え、あれこれレジェンドクエスト補正かかってんな、明らかに。これはレジェンドクエスト補正が、明らかに来てんな。方向かー、やっぱ来る、見た目やっぱ方向とかするんだ。イテハとかするのかな、あと。バズズは飛んでいく。ひるむな。あー、ひるむ。いやー、怖えな、これ。これは、なかなかに、やはり会心を、17時間の時みたいに、会心を出したりするしかねえな。頼むわ。ビッグバンとかの方が良かったから、でも、耐久足んねえよな、正直。ローゼをクラッシュ！ナイス！よし、当てた！いいよ、しっかり当てれば大丈夫だよ。でも、ここバズズひるんでる。火力源のバズズひるんじゃうか。とどめを、貯めるまでに3300まで削りたいんですけど、5ターン目が怖いんだよな、そうすると。何ターン目に凍結カードがあるかもわかんない状態で、今挑んでるのもあるから。で、レジェンドクエスト補正もあって、敵の火力が怖いよな。どうだよ、クラス！まあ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 、いや、当ててるだけでかい。当ててるだけでかいよ。で、次、こうお前！いや、全クラターン、これ大丈夫か？大丈夫か、これ！いや、いや、無理だ無理だ無理だ。なんじゃそりゃ。僕は17時間生放送のすべてを、あ、なんじゃそりゃ、あんじゃそりゃ、これを作るようになりましたからね。なんじゃそりゃ。だから今回も行こうぜ。おいおい、どっかのエスタークか、てめえどっかのエスタークか。でも勇気溜まったよ。ワンチャンないか。いや、勇気溜まったよ。ワンチャンない。ワンチャンある。ワンチャンあるかこれ。待って、敵攻撃して耐えれるか。耐えれば勝ち。いきます。いや、無理か。それは無理。苦が重いって、おいおいおい、めっちゃガチになってる。それは無理無理。17時間負けたわ。俺の17時間負けたわ。
必勝パターンを見つけます。必勝パターンを見つけます。必勝パターン、はいはい、うわー、うわー、やったかったー、必勝を見つけちまったー。お、そうだそうだ、待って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 、待て待て、俺必勝パターン知ってた。待て待て、必勝パターンあんじゃん。待て、思い出せ。必勝パターンあんな、このゲーム、そういや。落ち着いてください。過去の動画で俺は何をしたわけですか？必勝パターンを見つけました。カチャン、イヤホンカチャンしたやつ。この必勝パターンでドリアムを完封したいと思います。いや、一発突破をね、できなかったのはまあもうテヘペロ状態ですよ。しかし、このパーティーならね、この混沌の三強はね、魔人を撃つというね、動画をアップしたことが候補にあります。こいつらなら、どんな攻撃にも大丈夫でしょう。大丈夫かな。さあ、グランドクラス。いや、持ち前の体勢でね、カバーして、カバーして。カバーして。ええ、待って待って待って。あれあれあれえあれえあれあれあれえ、嘘でしょ嘘でしょいや、嘘でしょ。え、必勝、俺の必勝パターンが、え、おかしくない？グランドクロスだよね。グランドクロスね、グランドクロスだよね、今の。あれ、デンタとゴーゴンってさ、そんな300も食らうような、あれ、あの動画もう一回見ていい？そんな食らってなかったはずだよ。いや、落ち着け、大丈夫だ、いける、大丈夫大丈夫、全然。要は怖いのはギガスローとか、あのギガデインなんですよ。雷入ったら余裕ですよ。もうミスになるかもしれない。むしろ雷だったらミスでしょ。だから問題はこのパーティー火力がちょっと怖いなっていう点がありますね。ギガデイン大丈夫、ミスミス出ます。お前のギガデイン全部ミス、来いよ。厳しい。なんとかミスは一体いたか、ミスは一応一体いたか、一応いたけど、いや、一応いたけど、あ、違う話になって、間違えてる、もう間違えてる、間違えてる、軽く出さないといけない、何してんだ俺。いや、動揺が、ちょっと待って待って、必勝パターンは、俺の必勝パターンが当てにならない。うん、え？いや、耐えろ、耐えれるよ。あっ、あれ、待て、ギガス、あれ、ギガスロー、あれ、ギガスローってさ、こんなに食らったっけ。あれ、ギガスローって400くらいじゃなかったっけ、食らうの。あれ、必勝パターンって何だったの。あれ、必勝パターンとは、必勝パターンとは、必勝パターンとは一体、必勝パターンって何だったんだっけ。必勝パターン、あれ、必勝パターンは俺の、おかしいっすね、おかしいっすね、おかしいっすね。あれ、過去の動画でなんか誰かがさ、必勝パターンを見つけましたとか言ってたじゃん。いや、まだあるな、まだあるぞ。待って、ここで凍てつカード来たのはなんかワンチャンあんじゃねえか、ワンチャンあんじゃねえか。おい、必勝パターン見つける、いけいけるぞ。お前、待って、お前なんかワンチャンあんじゃねえか、ワンチャンあるか。なるほど、先手の凍てつカードお願いします。あ、あ、これが現実だ。まあ、でしょうな。必勝パターンっていうのがありまして、まずダークダイム1ターン目で特技を打つことはよく分かりました。必勝パターンっていうのはね、やっぱ確実に勝たないといけないんですよ。1回でも勝ちは必勝パターンだよ、分かるよ、分かるよ、デサムは。あのね、1回でも勝ちはね、デサムじゃねえお前、ダークダイムな。1回でも勝ちは必勝パターンだよ、おい。1回でも勝ちは必勝パターン。1ターン目風のバトル完全安定じゃん、これ。これ1ターン目風のワンと完全に
そうだよね、絶対無効だから、さっきのこのグランドクロスで HP 半分持ってかれたんですよね。だからグランドクロスを食らわなければいい話なんで、それだったらなんとかなるんじゃないかと。はい、さあ、もうさっきのはね、もうさっきのはね、もう過去に飛ばしてきましたんで、もう必勝パターンで勝とうと思います。なるほどね、情報なしするのね。いやでもね、今のところですね、とどめよう、なんか打とう、打つのか打たないのか分かんないことになってるんですけどなんかね、このままだとでも火力足んない。一旦目防ぐ、ね、結構これ駆け引きなんですよね。なんか防ぐか守るか、ビッグバンで550の打点は取れるけど、こうやってやられるのか。ギガデイン、さっきミスいたから、これ結構でかいよ。ギガデインはむしろ一番食らわないサービスコードかもしれない。ダブルギガスローがさっき思ったより食らうっていうのがよく分かったんで、そう考えるとギガデインはかなりサービスコードだね。さあ踏み潰す、いいよ。とりあえずね、打点取っていきたいね。しっかり当てて401、気合止めからのこれはでかいな、やっぱり。いやー、どうなんだろう。でもこのパーティーね、グランドクロス以外は耐えてた。あ、だから絶技も食らってたか。ってことは、ダブルギガスローはまあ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 って感じで、絶技グランドクロスがやばいか。でも今んとこいい感じだよ。グランドクロスと絶技さえ来なければ。あ、絶技来るか。いや、絶技。いや、デンタゴーゴンがね、いや、それでもこんな食らうのかよ。いや、こんな食らうのか。どうだろう。でもなんか、いけそうな感じはあるな。さすが必勝パターンって言われただけあるな。もちろん言わなくても分かると思うんですけど、動画見ていただく方なら。例によって、デスゴーゴンとデンタゾーン、ナイトすべて雷耐性強化っていうタイプですね。はい、ナイス！これはでかいか？待って、ここ勇気ためない方がいい。ここ勇気をちょっと調整した方がいいわ。この会心生かしたい。そう、雷耐性を全員強化してるのがあって、それでね、デンタザウスがギガデインミスだったりします。だから、雷じゃない技が。あ、これはサービスコードか？これはサービスコード、ギガデイン。ワンチャン？ワンチャンか。いや、1009！ ギリギリか？ギリギリかな？削ってくれ！だから次のターンまで耐えないと無理だ。さすがに無理だ。だから、次の攻撃次第じゃない？絶技を耐えるか。必勝パターン、必勝パターンやれ。5ターン目、このターンに勇気をためられなかったり、ダメージ削れなかったら負けですね、ほぼ。まず向こうから実技、大丈夫か、大丈夫か、実技大丈夫か、うーん、耐えようよ。おーし、耐えた、46、残りは頼む、いけ、頑張れ、いいよ。あとどっちか、どっちか当てろ、あと50、当てろ、当てれば勝てる。おおお、これは必勝パターンか、必勝パターンか、やっぱりこのパーティー必勝パターンだやっぱりこのパーティーは必勝パターンだったか正直さ、これ他のキスコとかさ、なんでさ、どうやっていけたのこれはえげつないぞえ、最強じゃん、これ最強だったんじゃないか、これ今までの中で。ある意味でも1ターン目に確実に防げるって点ではエスタークより安定してたのかな。いやでも無事に勝った、よしやばいなこれやっぱ最強に対しては最強ぶつけるしかないんかな。めっちゃ悔しいわ。これ P じゃん、絶対 P じゃんほら見てみーさ。はい、というわけでレジェンドクエスト6 無事クリアすること決めました。正直でもね、
いや、どっかのなんか前回みたいな、エスタークに吹き飛ばされまくるようなことはなくてよかったです。はい。いや、本当にもう、なんか、裏ボス出てくんのやめてくれんかな、赤目なんかで。赤目なんかで裏ボス出てくんのやめてくれませんかね、このレジェンドクエスト。わけわかんねえんだもんなって、能力値。おかしいじゃん、なんか。ほっといたら700食らうとかさ、もうどうなってんの、何、スキャブって言ってんの、俺。はい、というわけで、無事にレジェンドクエスト6クリアすることができました。最近 B が続いておりますが、これはもう敵が強いせいだと思います。私は何も悪くない。はい。というわけでね、無事、レジェンドクエスト登録クリアして、まあね。いや、個人的に今日、このね、見どころはね、翼領域が良かったこと。こんなにマックス出る回もなかなかないんですよ、動画でも。生放送でもないわ。はい。というわけで、今回はこれぐらいを終わりたいと思います。しかし、まあ、残りを見ると、まあ、裏ボスまたいんのか、おい。